という歌ですか、聞いてくださいよ。周りのようにたくましく、コスモスのように鮮やかに、朝顔のようにあさりと、かすみ草のようにさりげなく、おさそさいろいろあるもんだから、サルビアの蜜を吸って届け届け、気まぐれに何となく何となく、気まぐれに指導店長だ。菜の花のようにむつまじく、たんぽぽのように朗らかに、カトレアのようにたくらんで、桜のように咲いてゆく、どうかどうかいろんなやりたいこと、ありがとうございます。